工事が始まったのは北海道新幹線札幌トンネルのゼニバコ工区です。ゼニバコ工区は札幌と小樽を結ぶ札幌トンネル 26.23 キロの6工区のうち小樽側から2番目に位置していて、幅10メートル、高さ8メートルのトンネルを4キロにわたって掘削します。沿線住民の皆様への安全の配慮及び周辺環境へ十分に配慮した上で施工の方は進めていきます。北海道新幹線の札幌延伸に向け、ゼニバコ工区の掘削は2026年まで続く予定です。